晴天に恵まれたこの日、アニメーション映画声の形の完成披露上映会が行われていました。声の形開場いたします。チケット2列で拝見しております。会場はいち早く映画声の形を見ようと集まったたくさんの観客の熱気に包まれていました。この映画を作り上げた監督は京都アニメーション所属の山田直子さん。これまで手掛けた作品は様々な賞を受賞、ヒット作を多数生み出してきました。初めて人に見てもらうのでめっちゃ緊張してます。早速登壇者の皆様お呼びいたしましょう。大きな拍手でお迎えください。週刊少年マガジンに連載されベストセラーとなった漫画声の形が京都アニメーションの手によってアニメーション映画になりました。一人の少年が少女と出会い、傷つきながらも自分を受け入れ成長していく物語。この秋話題のアニメーション映画声の形、その制作の舞台裏に迫ります。物語の主人公は退屈することを何よりも恐れる少年石田翔也。わんぱくな小学生だった彼は耳の聞こえない転校生の少女西宮翔子への無邪気な興味から彼女を傷つける行為を繰り返していました。ある事件をきっかけに翔也はいじめっ子のレッテルを貼られ周囲から孤立してしまいます。痛みとともに止まった時間、これは一人の少年が苦しみながら相手を、そして自分を受け入れようとする物語なのです。声の形は漫画家大今良時さんが2008年に週刊少年マガジンの新人漫画賞に投稿した作品。この作品は第80回週刊少年マガジン新人漫画賞で入選を果たします。その同じ年にはあの進撃の巨人を描いた諫山はじめさんも応募していました。確か当時19歳ぐらいだったと思うんですよね。でそれ、まあ、すごいな、19歳ですごいなっつって、すごくあの心がかき乱されるっていうのがすごく強く印象にあったんですけど、人っていうのは そんなに人のことを完全に理解したと思ってても全然分かってなかったりとか、そういうすごい普遍的なテーマなので、まあ誰にも思い当たるギクってするようなことを突きつけてくるっていう、まあその怖いなっていう、読んでて自分がその変えられる怖さっていうのをすごく感じる作品なんですけど。しかし入選作品にもかかわらず当時の編集部は掲載見送りという判断を下すのです。人間ってみんなその生まれながらに持ってる弱い部分だったりとか、どんなに努力しても克服できないものとか、そういうものをみんな誰しも持っていて、でそれを漫画で描くことってともすると前向きじゃない作品になってしまう。それがまあこの漫画のヒロインの翔子の耳が聞こえないっていうことが まさにその最たる例で、まあ、そういう前向きじゃない作品、読者に希望を与えにくい作品だから載せないっていう当時の編集部の判断があったんですね。ただその辺当時の編集部の読み方は、まあ、浅かったと思っていて、本当はこの声の形っていう漫画こそがそういう克服できないものだったり、努力しても成長しないもの、そういうものを抱えながらどう生きるべきかっていうものに一番本当はこの漫画こそが向き合っていて、読者に前向きな気持ちを与える作品だというふうに今は編集部は思ってます。入選から4年後、編集部内のさまざまな議論を経て読み切りを掲載、後に連載することとなり、単行本は現在累計300万部を突破、さまざまな賞も受賞する人気作品となりました。
続きの構想をずっと練ってたんですよね、実は。で、それを大山さんよく漫画を育ててたって言うんですけど、もう一つの一方の連載をやりつつ、実はずっと何年も何年も声の形を育てていて、だからそれぐらいあの読み切りの続きが多分書きたかったんですよね。多分それが希望を与えない前向きじゃない作品だっていう風に編集部に判断されたことがすごい悔しかったんだと思うんですよね。今から遡ること2年前、声の形の魅力に惹かれ、これはアニメーション映画にするしかないと京都アニメーションのプロデューサーは出版社へ。熱い思いが通じ、映画化の企画が採用、制作が始まりました。ここが京都府宇治市にある京都アニメーション。さまざまな会社と共同することが多いアニメーション制作ですが、その工程ほぼすべてを社内スタッフだけで担当。そのようにして作り上げられたクオリティの高い作品は評判を呼び、次々と話題作を世に送り出すことになるのです。そんな京都アニメーションの魅力とは、それはチームワーク。制作も佳境のこの日、オープニングの打ち合わせをしていたのですが、山田監督はとにかく笑顔。会議室には独特の良い空気が流れていました。みんなで作ってるっていうのを大事にしているので、打ち合わせが重苦しいとなんか出るもんも出ないかなと思うので、なるべくそれは大事にして、大きい声で笑顔でみたいなのは自分自身も大事にしようと思ってますし、京都アニメーションもそれが大事かなと思っている。チームワークの良さはこんなところにも。どんなに忙しくても体を動かすことで気持ちもリフレッシュできて能率も上がるとか。またコミュニケーションを取りやすくするために社内の席替え、それは監督のこだわりでした。特に翔也っていう、石田翔也っていう一人の男の子をずっと見つめ続けて書いていくことだから、そのスタッフ同士の感覚の違いがあったらどんどん人が変わっていっちゃうし、魅力的なキャラクターにならないと思って、それが一番怖かったんで、なのですぐにお話できるところでっていうのをお願いして、ちょっとしたことでもすぐ話しかけられるので、なんかこうなんか言っとかなあかんかったなとかいう、こう悶々してることとかでもすぐこう席立って聞けるとかいうのありましたね。監督と感覚を共有しながら、魅力的なキャラクターたちは作り上げられていきました。一番そうですね、翔也ですね、主人公の翔也をどう捉えて描いていくかっていうところが一番難しかったというか、そこですね、そこに一番時間かかりましたね。で、監督の山田さんと逐一やり取りしつつやってたんですけど、すごい本当にいい絵を描かれるんですよ、コンテのこのちっちゃいコマに描かれてる絵でも。それを見させてもらった時に、いろんなことに気づけましたね。そこにもう描きたい翔也が詰まっていたというか、じゃあ僕もそこに行ったらいけるなって思いました。声の形は原作者の大今さんの生まれ故郷である岐阜県大垣市が舞台のモデルになっています。アニメスタッフは何度も大垣市へロケハンに行き、その美しい自然をアニメーションで表現しました。大垣の町に取材行かさせてもらって、川の水の色ですかね、あの色が非常に美しいと、深緑、深青緑の色を、メイン作品のメインカラーとして押さえて、そしてこの綺麗な世界を作っていこうというところで話を伺っていました。原作で象徴的に描かれる場所もアニメーションで再現しているんです。色彩豊かに描かれる美術、ここにも山田監督のこだわりがありました。作品作るときにボードで雲を描いておくと、
あの最後の指標になっていくんです書いてたんですけど、あのもういっそ苦もなくしてくださいと。翔也の心を書くにあたって、雲が邪魔だったんですなんかあの翔也は音を聞かないように世界を見えないようにみたいな風にして自分で自分を閉じ込めてしまっているんで、なんかそれを取り巻く世界までが塞ぎ込んで見えるのは嫌だなと思って、なので今回ちょっと雲が邪魔だなと思う、邪魔というか必要ないなと思うところがいくつかあったっていう感じでした。え、何これキッキッ。先天性の聴覚障害を持つ西宮翔子、演じるのは早見沙織。生きているっていうことを強く感じるキャラクターで、監督とお話しした時にその、とても人間らしい部分を持っているっていうのと同時に、あとこう本能みたいなものを強く感じるキャラクターだっていうお話をして、一見おとなしそうだったり、まあ、笑顔が可愛らしく見えて、もちろんそういう面もあるんですけれども、内側にすごく強い劇場的な何かを持っている女の子だと思いますね。それをこう上手に人に伝えるのも難しいし、こう、まあ、それこそ伝えたいけど伝えられないっていうもどかしさをずっと抱えながら生きている女の子だと思います。聴覚障害の皆様とお話しさせていただく機会を設けていただいて、実際に手話のことも教えてくださいましたし、例えば補聴器の仕組みですとか、こう喋り方をどうやって覚えるのかっていうのもこうレクチャーしてくださいましたし、あとはそれだけではなくて、最近学校で流行っているものの話とか、世代のジェネレーションギャップの話とか、そういうたわいもない会話をずっと続けていって、初めはこう心構えて言ってた自分の心がすごくほぐれて、もうただただ楽しい時間を過ごしたんですね。その時間っていうのが、その手話を学んだことだけではなくて、その時間全体が結果的にその今回の映画の全体にすごく深く関わってきたかなと思います。餌やり楽しい？あ、そっか。西宮、やっぱそれあんまし見ない方が。落ちた。どうした石田君が、どうかしたのか。おいおい少年、石田君が川に、なんで、一体な何するんだ。西宮、西宮、ごめんな、落としちゃって。もうみんながこうも愛を込めて作った作品になります。
ですので、どうかよろしくお願いします。ありがとうございました。たくさんの観客が見守る中、いよいよスクリーンで翔也たちが生き生きと歩き出します。きっといろんな意見があって当然だと思うんです。凝縮してね、あのシーンが見れなかった残念っていうのはあると思うんですが、僕たちが表現したかった声の形っていうものは存分にこのフィルムに収まっているし、みんながきっと感じたことのあるような感覚、感じたことのない感覚、いろんなものが詰まってると思うんです。で、原作と同じように正直にまっすぐに痛い部分も苦しい部分も嬉しい部分も幸せな部分も全部詰め込んであるので、見る皆さんも逃げずに正直に感じてもらえたら、作ってるチームとしてはこれ以上に幸せなことはないんだろうなと思います。劇場に足を運んで見に行ってくださったお一人お一人、皆さんがきっと違う声の形を受け取ることになると思います。もうぜひそれを楽しんで、見終わった後はいろいろこう考えが浮かんでくると思うので、それをまた想像しながら自分なりの声の形をどんどん形作っていただけると嬉しいなと思いますし、そうですね、できれば何度も足を運んでいただいて、その度にきっと受け取るものが違うと思うので、ぜひこう噛み締めるように見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。ずっと隠し持ってる失敗だったりとか、人に言えない恥ずかしかったとか、すごい傷ついたこととか傷つけちゃったこととか、絶対大なり小なり皆さん持ってると思うんで、そういう思いを抱えた方がなんかちょっとでも自分を許せたりとか、許せないと思ってた人のことをちょっともうちょっと見方変えてみようかなって思えたりとか、なんかそういうきっかけ、少しのきっかけにでもなったらいいなと思っていますので、どんな方にも見ていただきたいなと思っております。アニメーション映画声の形は9月17日より全国ロードショー、ぜひ劇場で感動を味わってください。